はい、よろしくお願いします。ジェイドのビンズカもやってなかったので、はい、やっていきたいと思います。はい、別に皆さん騒ぎ立てないでほしいんですけど、はい、やっていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい、はい、よろしくお願いします。恥ずかしがり屋の転校生の真似、お役に立てそうです。何が？私を立ててくれ。購買部前、あ、メイド喫茶のね。あ、久しぶりだな。ああ、ケイトさん、クソモンニンさん、グリム君たちとはぐれてしまった。あ、みんなとはぐれたところ。あ、じゃあこれ途中加入だ。あ、本編見てない人は再生リストにあるのでぜひ見てみてね。今予告動画流れてる、きっと。あ、そんな編集能力がなかった。単独行動で離れた少しの間にまさか待機場所が怪物チームの吸収を受けるなんて最低じゃない？真正面から来よう。まあ予想はついていましたので仕方がありませんね。姿消して、シャチの狩りみたい。その気になれば合流手段はある。しばらくは単独行動を続けましょう。あ、一人出るんだ。まあたまには一人でもいいじゃない。たまにはね、一人でいると何かを感じる時もあるんじゃない。ともあれ、チームを離れた甲斐がありました。もしかしたら自分が立ってる地面以外、今全部の地域に隕石降ってる可能性もあるし、無事に目的のブツブツ、つららキノコでいいのかな。つららキノコを手に入れましたが、つららキノコな、え、わかんない。つららキノコってどういうの。寒いのかな。え、なんだろう、キノコが震えてるのかな。え、なんだろうね、つららキノコって。熱帯育ちのキノコ、寒がりってこと。このキノコを持ってスミスさんの元へ向かうとしましょう。ふふふ、うわ、怖っ。暗黒サザエさん、ミステリーショー。え、なんで寒い。へい、こんにちは、いらっしゃい。おお、表面上はまともな店主だ。こんにちは、サムさん。こんにちは。どんなものでもインストンな。何をご所望だい。なんかいいよね、サム。言ってくれれば商品番号調べてすぐに持ってきて売れるんでしょ。欲しいものだけアウトオブストーク。え、む、それは絶対ありえねえ。だけど全然見つからねえ。ちょっとラップでバトルするなよ。いや、これ魔法使いの世界だよ。舞台が違う。今日は全力ハッピービーンズデー。かわいいかわいい合言葉が。オッケー、パスワードは完璧だ。スミスの客だね。まあ私なら何も聞かなくてもアドリブで合わせられますけどね。では、コウニちゃん、カウンター奥の壁の前までどうぞ。秘密の扉オープン。秘密の扉？え？今、引き戸を引いたよね。え？何？え、今さ、普通に、戸棚を開けただけじゃないの。スミス君、出ておいで。ご指名だよ。え、引き出しじゃないの今の開けたの。違うの。スミス君、ひ、ぼっちだアイデアだ。絶対ぼっちだアイデア。引き出しからぼっちだアイデア出てきた。え、オクタビネル寮のジェイドです。スミスさん、もとい、イディアさん、少しお話よろしい。ほら、バレてる。コードネームなんて使っても、喋り方一発でバレるよ。僕がスミスだって知ってるの。え、何してるのこんなところで。教会の懺悔室みたいなことしてる。ええ、とある筋からの情報で。スミスって、え、懺悔室これ。それから、あなたが毎年自作の強力なビーンズシューターを、購買に、下ろしている、ということも。え、あ、なるほど、売ってんのか。うーわー、それは、大丈夫なやつ？まあ、NRC 自体が大丈夫じゃないみたいなところ、そうですよね、サムさん。え？
ああ、この店のイデア君の隠れ場所として提供する代わりにね。いいんですかこれ、でも、ルール的には。全校生徒が学内を駆け回って争うマジフト大会以上の脳筋天国なぞ、ごめん、こむるでござる。まあ、確かに。バルガスの空気になってるよね。バルガス、ファンタジーランドになってる。僕はここでゲーム終了のコールをただ待つのみ。なるほど、墓地代では出ないってことね。えへ、ビーンズシューターを自作してはいけないという決まりは存在しない。じゃあ何でもありなんだ割と。ピッチングマシンみたいなビーンズシューターを作ればよくないじゃん。ルールの隙を縫って見事な利害関係を築き上げたものです。その狡猾さ、僕も見習わなければ。確かに狡猾、恩恵、意思疎通、執着、ミッドフィルダー。ところで、スミスさんが作ったアイテムはどんな性能を備えているのでしょう。まず、高性能 AI で自動追尾型の豆を発せれる。あと、豆のシューターを投げたら、ブーメランのように勝手に返ってくる。あとは、ガトリングガンのビーンズシューターにも変形できる。あとはビーンズシューターが変形して家にもなる。今年の新作はビーンズシューター L L? SMLLL もある。圧倒的な有効射程距離を持っていて 1km 先の相手に豆をぶつけることも可能。 1m? あ、 1km? いや持ってるって絶対それ。この炭酸は一番強いですって売り文句を出してるビールと一緒。軽量素材を使用して持ち運びも便利。そして何より外装が豆より豆っぽい。なるほどね、外装にもこまめに気を使ってるんだねっていう感じ。身長は豆じゃありませんね。さすがは職人さん、スミスさん、遠距離用のビーンズシューターを作り出すなんてすごくないこれ。なんでなんでそんなもの作ってるの。やめな、シュラド家の傷じゃあって言われるお父さんに。これはシュラド家の名の傷じゃ。まさに今僕が欲していた性能です。うわいいな。ただこの魅力的なアイテムは金銭での売買をしていなくてね。どういうこと。うわ、経済というものの概念を否定してる。ええ、存じ上げています。補給物資もしくはサムさんの興味を引くものと交換ですよね。ええ、そんなタヌキチみたいなことしてる。ええ、知ってるなら話は早い。早速交渉のテーブルに着くとしよう。タヌキチ、何？さあコウニちゃん、君は俺に何を差し出す？じゃあこれでどうだ。はい、うーん、バーン。払ってないローンの金額ではこちらを。え、何？え、何？何この透明でツルツルしたキノコ。これが世に言うつららキノコってやつ。透き通った色味、牙のような氷がぶら下がって見える日だ。つららキノコじゃないか、氷柱キノコかな。標高3000m以上、しかも魔力濃度が高い場所でしか育たないはずの希少品。あ、そうなんだ。じゃあてっぺんにたどり着いた人しか手に入らない産物なのこれ。え、てかやっぱ標高が高い場所って魔力濃度が高いんだね。ね、これは、まあ、7章見ればわかると思うけど。うわ、ぼっちだ、イデア。サムさんが驚愕するほどのリアルレアアイテム、ジェイド氏やりおる。嬉しくないの？ぼっちだ、イデア。コウニちゃん、どこでこれを？どこだろう？植物園の一角をお借りし、僕が丹精込めて育てました。え？外来種じゃん。サムさんの購買部でもこのキノコはアウトオブストックでは在庫にない。
ビーンズシューター L 頂戴してよろしいですね。みんなルーを芝う。アウトコース、オフコース、喜んで交換に応じる。そんなにレアなんだ。よかった、これで農民チームの役に立てそうです。うーわ、え、レア度で言うとどのぐらい。紅白歌合戦に安室奈美恵が来るようなものかな。お、ん、勾配の外から足音。まずい。はわわわ、また誰かが拙者の隠れ家に近づいてくる。いや、いるよねそりゃ。まずは弱いやつからやっとこうっていう人は。このせわしない歩き方、聞き覚えがありますね。誰。相手は怪物チーム所属です。しかもかなり厄介な。どこかに身を隠さなければ。うーわ。懺悔室。拙者も。見つからなそうな場所は。引き出しの中。サムさん、ここをお借りしてよろしいでしょうか。サムさん。いいけど、そんなところに隠れて大丈夫かい。どこ。ええ、僕なら大丈夫です。あ、リリアちゃんかマリちゃんかな、もしかして。はぁ、面白いことを考えるコーヌちゃんだよ。OK、自由に使ってくれ。どこに隠れようとしてんの。便座の中。じゃあ、俺は店の奥に行ってシューターを取ってくるよ。言わないでね。あそこにいますよ。え、ここなら相手の裏をかけるでしょう。では、少々窮屈ですが、扉を閉めてっと。え、キーパターン。なんかすごい音してる。ローを閉めた音だよね。ローか。うわ、音でか。気象が荒い。あー、アズールか。インチ気象で出てきなさい。ジェイド、いるのは分かっていますよ。かなり衣装が凝ってますね。そんなアンテナを2つつけて。そのアンテナも心も持ってやる。はい、お役に立てそうです。暗いよ、怖いよ、助けてよ、嫌だよ、こんなところにいたくないよ、どうしよう、怖いよ、兵所怖いよ、嫌だよ、もう行きたくないよ、もう帰りたいよ、出てこうかな、今から一歩目出ていい、踏み出しょ、最初の一歩を。うわ、バン、音が嫌だな、バンバンって。焼肉店の網替え、ミステリーショップ。出てきなさい、ジェイド、いるのは分かっていますよ。刑事ごっこですか。やっぱりさっき聞こえた高らかな足音はアズルのものでしたか。え、紅茶好きだから水谷豊さんの右京さんと照らし合わせてんの、もしかして右京さんだと思ってるの。相棒ごっこ。これ今回アズルは敵の怪物チーム、返事をするわけにはいきません。でも、もうバレてるんだよ。身を隠したまま息を引き止めてやり過ごしましょう。え、やり逃げ。おい、アズール先輩、あんたなんでここにジェイド先輩がいると思うんだ。あ、仲悪い白髪コンビだ。大会中、この勾配ではスミスさん元いイリアさんが作った特別なアイテムを買えるんです。あ、ここがもう名所になってるんだ。隠れてる意味ね。去年農民チームだった僕はイリアさんの強力なビーンズシューターにお世話になった。え、もうビーンズシューターゲージャー、まあ、マレちゃんとかやリリアちゃんを除いてね。そのことをジェイドに話したんです。彼なら絶対同じものを手に入れようとするはず。ふーん、ショットガン型のビーンズシューターないの。さすが僕のことをよくわかっている。手の内を知る相手が敵に回ると厄介ですね。いや、確かにリバーシブルになっちゃう。手の内リバーシブル。ジャックさん、カウンター奥の机に骸骨のレプリカがあるでしょ。その口を開けてください。え、いいんですか、そんなこと勝手にやって。本当に縁起が悪い。骸骨の口を開ける効果。うわ、縁起が悪いわ。その場所は、え、この扉もしかして。なんでわからないの、なんで。すげえな、隠し扉になってんのか。うん、中に誰かいるな。おい、出てきやがれ。うわ、え、もうすべてバデれてるよねこれ。あ、パパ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 。どうしよう、見つかってしまった。お、あんたはイディア先輩、アズール先輩の言う通りだ。無力、無力な少女と思いたまえ。ゴジラにいる一般市民で
しかしジェイド先輩は犬みたいだな。本当かな。髪の毛の中に隠れてるんじゃないかい。おっと、何やら音がするとかと思えば、 Hey guys、 お客様を放置とはとんだ失礼を。あ、帰ってきた。コウニちゃんたちは何を思ったのかな。酒に金に女だ。申し訳ありませんが、買い物が目的ではありません。少々かくれんぼをしていまして。違った。サムさん、イディアさん、悪いが、オクタベネルの副寮長ジェイドがここに来ましたよね。情報はお金なりって言わないよく。それは教えられないな。お客様のことをペラペラ喋っちゃ店の信用に関わるだろ。いや確かにしっかりしてるね。今年は拙者農民チームなので、怪物チームに情報は与えられないでござる。命かけるよ。ピストル撃ち抜いたからには命かける。ところでアズル君、購買部が中立地帯というのはご存知かな。あ、中立地帯なの。もちろんですよサムさん、購買で暴れるのはご法度ですよね。あ、まあぐちゃぐちゃになっちゃうからね。ご安心を、店内の商品を壊すような真似はしません。ジェイドが見つかればすぐに出ていけますよ。うわ、安全地帯だここ。ほんと教会だ。ジャックさん、あなたの嗅覚でジェイドの居場所を特定してくれませんか。ピピピピ、ま、待ってください待ってください、今特定します。特定やるのは構わねえが、俺に指図すんじゃねえ。俺はお前のリーダーじゃねえぞ。あ、逆だった。お前は俺のリーダーじゃねえぞ。すんすん。うん、この匂いは何。間違いねえ。部屋の隅に積まれた木箱の後ろ。バレちゃったよ、そんな黒ひげ危機一髪みたいなことして。ジェイド先輩、覚悟。あ、でもこれご法度。あ、殴った。あ、ジャック君の手が僕の上着に。よし、捕まえた。ん、なんだこりゃ。え、これはカカシ。ジェイド先輩の服を着せたカカシじゃねえか。え、じゃあもうすでにいないってこと。ジャックさん、いけない、カカシを引っ張らないでください。なんで。ん、あーあーあーあああ、壊した。やべえ、売り物の瓶を割っちまった。う、なんだこの小料理の匂いは。ああ、強引にやるから。青臭い独特の香り、割れた瓶の中身はドリアンジュースだったようですね。う、ドリアンだ。ドリアンドリームっていうからね。くそ、部屋にここまできつい匂いが充満してたら人探しなんて不可能だ。どう、ドリアンバスタブ、バスタブにドリアン入れてみな。もう買うことになるから。罠を仕込むとはジェイドのやつめ、手こずらせてくれますね。ドリアンアロマ、仕方がありません。ジェイドを探すのは中止して次の場所へ行きましょう。うわー、頭切れるね。いいのか。相手はあのジェイド、ジャックさんの鼻が効かなくなってしまった今、闇雲な捜索は時間を無駄にするだけです。うわ、さすがだな。もう鼻が効くことも想定済みなんだ。ああ、そうだ、購買を離れる前にサムさん、割ってしまったジュースの代金と店の清掃費用はレオナさんに請求してください。え、レオケン TV。 いや、これはさすがにレオケン TV 払わないんじゃない。え、あ、サバナだからってこと。 OK、 了解したよ。あ、ジャックだからってことか。まあでも、レオキン TV 別には払う道理はないけどね。では行きますよ、ジャックさん。うん。おい、レオナ先輩につけるくらいなら俺が払う。待て、アゼル。先輩。あーあーあーあああ。まあ、強引すぎたよね、今のは。部屋で喧嘩ダメって言ったのに。帰った。バイバイ。はあ、やっといなくなった。アズルシー怖すぎでは。いや、ほんとだよ。さすが取り立て屋だよね。将来、未来の取り立て屋だ。で、ジェイド氏はまだ、マジでどこに消えちゃったの。なると、天裏？天井裏？ふふ、ここだよ。え？もしかして、後ろにジッパーついてる？大型冷凍庫。いや、事件の匂い。
いや、魚は冷凍すると鮮度がまあまあ保たれるとは言うけど。ふう、サブさん、扉を開けてくださってありがとうございます。あ、凍えてなかった。うわ、すごい冷気。あれ、そんな保湿性が、保温性が低い装備で気温マイナス10度の世界へ飛び込むなんて正気を疑いますぞ。まあ、無理だな、無理だね。ふふ、僕は北の深海育ちですから、冷凍庫内の寒さは心地いいくらいなんです。そんなに？え、その寒さで、え、その服で、すごいね。しかし予想通り、アズールがジャック君を連れて行ってよかった。アズール、おかげで仕掛けた罠が無駄にならずに済みましたからね。いや、確かに、まさかドリアントラップとはね。ドリアンドリームってあるんだ。え、もしかしてさっきの罠、全部ジャック氏をピンポイントで狙ったものだったのかもね。はい、ジャック君の嗅覚の鋭さは敵に回せば厄介、味方にすれば頼もしいものです。確かに。おまけに彼は体力や瞬発力も優れている。鼻は曲がるぜ、根性は曲がらないけどな。アズルなら今回のイベントは 100% ジャック君と組むと予想していました。すごくない、この予知能力。占い師ですか。ガッチガチの心理戦やばみ、外れたらどうする気だったのさ。うん、その時はアズールが僕の予想の上を言っただけのこと、おとなしく捕まる気でいましたよ。なるほど、じゃあギャンブルだったのこれ、博打だったの。さて、そろそろケイトさんたちと合流しなければ。はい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 。うん、コーニちゃん、急にスマホを開いてどうしたんだい。連絡を取り合うのは禁止だろ。え、じゃあスマホって回収するべきじゃない。ああ、いえ、連絡のためではなく、ケイトさんのマジカメをチェックしているんです。あ、ケイティ、え、戦闘中も？ケイティ、戦を舐めてるね。行く先々で写真をアップしているので、どの辺にいるか予想できるんですよ。これを使って後を追います。うわ、ケイと本能寺の変の時代に織田信長の近くにいたら確実に信長の場所バラすよね。無意識に。ああ、最後の投稿では校舎からまっすぐメインストリートの方に向かっていますね。本能寺の変だったら先般になる可能性ある。では僕は迂回して高台の方から行きましょう。うん、え、ケイト氏お仲間なんでしょ、わざわざ迂回する必要ある。少々考えがありまして。では失礼します。考えお、何？インストンロウ、アウトストップオーブ、未来。この木の影なら姿を隠せますね。何より8時の方角のメインストリートまで遮蔽物がないのがいい。ちょっとエッチ。さて、出番ですよ、ビーンズシューター L。 その性能見せていただきましょう。うわー、アメリカンサイズだね。 L だって。 L。 あ、ムシューマジカメたちの姿を捉えたよ、バラのシュバリエ。あ、この二人、ボーテドスケベクローバー。まったく、マジカメで逐一自分の場所を発信するなんて、ケイタは何を考えてるんだか。これさえもポケモン GO みたいな感じかな、もしかして。ポケモン GO やってんじゃね。あ、ケイトで釣るってことか。確かに釣られました、行くぞ、イエイエイエイ、唇噛むくせまで、なんだかそっとキュンと。やはりケイトさんたちの背後に怪物チームのルークさんとトレイさんが迫っていますね。うわ、かっこいい。この機会を待っていました。狙ってるのか。狙ってるのかい。勝利を確信した時こそ油断は生まれるもの。うわ、相手を捕獲したと思った瞬間に自分が失格になるのはどんな気持ちでしょう。どんな気持ちなんだろう。やられた後にインタビューしてもらおうか。さあ、怪物チームのお二人の驚愕の表情を見せていただきました。これ やられた後にやられた時の記者会見しようか。カメラ何台も構えて、うわって、かっ
っこいいな最後の終わる。